神の愛する兄弟姉妹の皆様、ようやく緊急事態が今日から終わります。後でどうなるか分かりません。まん延の措置防止が続けているからです。とにかく来週からみんなの顔を見ることがとってに嬉しいことです。神が言った一人であることは良くない。司祭がずっと一人でミサを捧げていた。やっぱり兄弟と一緒に神に感謝と賛美をすることが大切なことです。今日父の日ですけれども、また人がいないから非常に残念なことです。それでは説教を聞きましょう。イエスと彼の弟子たちはやっと群衆から離れることができました。今彼らは非常に荒れた湖の真ん中にいます。イエスは弟子たちのすぐそばで眠っていました。イエスの深い眠りはご自分を満たす神の平和を表しています。確かにこの眠りはとても不思議です。たけり来る波よりも神の力強いを持っていなければ、一体誰が風の時や台風の時、危険が迫る時に眠ることができるでしょうか。危険を冒す人は決して眠ることができません。しかし、一日中休むことなく群衆を癒したり教えたりしたイエスは、今、神のうちに憩いを深く味わっています。イエスは眠っています。弟子たちは目覚めていて危険に怯えていますが、彼らの信仰は眠っていました。弟子たちは大波と強い風を恐れているのです。イエスの眠りを通して示された神の平和を、安らぎを見抜くことができませんでした。弟子たちはイエスのうちに眠っている、表面に見えている人しか見ていませんでした。パウロもその体験した今日の朗読言って、今肉によって私はキリストを知っていた。もはや二度とこんなふうにキリストを見ませんと言いました。弟子たちがキリストを人間としてだけ見ているから、そのために叫びながら危険から救われるようにイエスを起こします。イエスに対する弟子たちの信頼があっても、彼らの信仰は消えていました。そこで目覚めたイエスは弟子たちを力づけ、そして彼らの信仰を生み出すために湖と風を咎めます。あっという間にすべては静かになりました。なぜ怖がるのか、まだ信じないのかと弟子たちに尋ねても、イエスは弟子たちから何一つ返事をもらいませんでした。マルコは弟子たちは非常に恐れていたという理由でこの出来事を説明しました。確かに驚いた弟子たちはイエスのうちに神の創造の力を見ました。一体この方はどなたなのだろう。風や湖さえも従うではないかと互いに言い合いました。湖が荒れる前にイエスは向こう岸に渡ろうと弟子たちに言われました。嵐を鎮めることでイエスは弟子たちを荒れ狂う大自然の恐怖の岸からご自分を満たしている
神の神秘への畏敬の岸に導きました。また、イエスは、嵐から逃れるための弟子たちの絶望的な努力の岸から、とっても静かな神の現存の岸へ連れてきました。風は止み、すっかり凪になったとマルコは証ししています。静かさは疑う余地のない神の現存の印です。イエスは恐れていた弟子たちにご自分の内面的な平和を与えようとしました。確かに起きていても眠っていてもイエスは弟子たちと共にいて彼らに信頼と希望、そして揺るぎない信仰を与えようとします。実際、イエスは眠りません。私たちの間にいてイエスは眠ることができません。詩編124節が教えている通り、見よ、イスラエルを見守る方はまどろむことなく眠ることがない。私たちが平和と信仰のうちに人生の試練と悩みの時を乗り越えることができるように、イエスは寝ずに一緒にいてくださいます。それは世の終わりまでです。ですから、自信を失うとき、何をしたらよいか全くわからないとき、自分が見捨てられていると感じるとき、恐れずに一日も早く救われたい希望と耐えられない恐怖から神に向かって叫びましょう。その状態で神が私たちに恐れ、疑い、不信から解放し、私たちが生きる喜びと平和を取り戻すように信仰を持って強く願いましょう。確かに預言者エレミヤが言ったように、私たちを救うために神は一緒におられます。それを固く信じましょう。私たちの主イエスキリストによってアーメン。